あれめっちゃ普通の鉄砲じゃないですか。普通の鉄砲言われた。うん。これでもあれやな、ちょっと、おもろいマガジンしてんねんな。あ、そう、3分割になるやつ。3分G&G のあれですか。スプリング球団やけど、なんかこう、枝分かれしてんねんな。4列になるやつでしたよね、確かに。なんでジャムは好きなんですか、だいぶ。ストックの端のところにバッテリーですよね、確か。そうこれです、ここにです。これ、重心も割れるんですよ。真ん中で割れるんですよ。あ、パカって開くってことね。折れるんです。ここから折れるんですよね。この紐引っ張ったら、確か連結レバーが外れるって感じで。ああ、そう、バレルがね。そうそう